咳1回の消費カロリーは2キロカロリー、たった2キロカロリーと思われるかもしれないが、例えば1分間に2回、5本5本、と咳込むペースが1時間続くと240キロカロリー、4時間続けば1000キロカロリーを消費する計算になる。ロケットで初めて宇宙に行った人間以外の生き物は、ハエ。うんちはトイレットペーパー30枚重ねても菌がすり抜ける。博多の塩はメキシコ産。ピカソの本名はパブロ・ディエゴ・ホセ・フランシスコ・パウラ・ファン・ネトム製のマリア・デロス・レメディオス・クリスピン・クリスピアーノ・デ・ラ・サンティシマ・トリニダード・ルイス・イ・ピカソ。